皆さんこんにちは。いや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 って毎日言ってますけどもね、また今日もいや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 ですね。いやーすごい。本日の翔平ということで 5-2 ホームラン、27-28号ということで、これでねトップタイに並んでたホームランで2本突き放すという感じになりましたね。で、今回ので月間が13本となりまして、ゴジラの松井さんとね並びました、記録が。だからまあ明日あと1日あるので、明日まあピッチャーやって打つか分かんないんですけどね、まだ。ただ明日あれあってね、打てば、日本人の月間ホームラン数を記録更新ということでね。で今日は3打点ですね。でまあエンゼルス今日は負けましたということで5対11ですね。まあ、うん、10安打と11安打ずつなんですけどね、フォアボールが、2個に対してエンゼルスは9個与えてるのでね、まあこの辺もいけないかなという感じで。でまあどちらのね先発投手もまあ7失点と5失点ということでね、今日は崩れましてね。でまあその後の、まあリリーフの差っていうのもあるのかなっていう感じもしますけどもね。まあでもフォアボールも出しすぎっていうのもあるし、まあ、出すとねヒットと同じですからね、まあ、その分失点のね、リスクも高くなるということになりますので、まあその辺かなと。でまあエンゼルスあとイグレシアスね、ショートのホセイグさんがホームラン。でヤンキースはジャッジ、サンチェス、アンデューがホームランということでね、まあこんな感じで、まあ明日は翔平が投げますのでね、非常に期待となっておりますけども、まあねすごかったですね今日も。もうまあ1打席目のは、まあ、1打席目じゃない1本目のは普通に入って、でまあ 2本目のはね、まあ、ヤンキースタジアムのこう特徴をね生かしたホームランというかね、まあライト狭いしね、まあ弾丸というかそのままサーンって入ってきましたね、低空飛行のままね。まああれもびっくりですよね。でも28まで来ちゃって、だからもう30本、予測30本ってしてた人はもう外れですね、ほぼほぼ28まで来ちゃったんでね。だもう50本とか普通に行きそうっすよねこのまま打って。だからこの複数ホームランっていうのはね、まああんまりなかったじゃないですか前半の方はね。それでまあそれでも、ホームラン争いのね、トップ、まあ、2位とかね、その辺でこう積み重ねてきてね、1本ずつでも、だからその方がすごいんですけど、まあ、ここに来て、1試合複数っていうのが出始めてるので、さらにまあペースが増えてるのかなという感じもありますしね。まあ、あの月間で13でピッチャーでも2勝、まあ、だから明日勝てば3勝ですけどもね、だから月間 MVP 取れるんじゃないですかねこのままいけば。まあそんぐらいのね活躍かなとは思いますけども、まあねすごいっすよ。でまあニューヨークね、昨日もブーイング浴びてたっていう話してましたけども、まあなんか、ニューヨークねこのところ、このところっていうかまあ去年からは行けてないですけどねコロナで、まあしょっちゅう行ってたんでね、お世話になってる方とかもまあいて、まあそういう方の情報だとね、まあやっぱりねヤンキースに来てくれなかったからってブーイングしてるんですけども、今日のなんか見てねもう呆然としてるらしいですねヤンキースファンは。でまあもうほとんどの方がそう、もうそういうのを通り越してね、なんかもうすげえなっていうね感じで見てるらしくて、まあそうなりますよね。3年ぶりかなんかにヤンキースタジアムに戻ってきて、でも2試合で3発も打ってんだからね、いやーびっくりっすよね。でまあ今日はその大谷さんのホームランも2発見れて、でヤンキースも勝ったということで、まあヤンキースファン的にはね良かった試合なんじゃないかなとは思いますけどもね。ただまあエンゼルスも打撃面に関してはね、まあ10安打5点ということで、まあ昨日勝った試合とねまあ大差ないというか変わりない感じだったんですけども、なんか内容的にはね今日は負けてるということで、
まあ、やっぱりリリーフと、まあ、先発がちょっとね、今日ヒーニーがまあ踏ん張りきれなかったかなというところでね、まあ、5点ぐらいにね抑えておいてくれればまだ、分からなかったんですけども、まあ、その後またね追加点取られてリリーフも打たれてってなってくるとやっぱり、難しいよねっていう感じで、まあ、そうなってくるとやっぱりヤンキースはね畳みかけて打ってきたら止まらなくなっちゃうのでね、まあ、11点今季最多得点らしくてね、まあ調子は良くないんですけども、まあ今日はまあいい感じでね打ってたのかなとみんなね思いますね。やっぱりまあエンゼルスその勝ち試合、まあもうなんか勝ち試合で投げるピッチャーと負け試合で投げるピッチャーとね、まあそんなにこう区別されてるようなもう感じではなくてね、まあみんな同じような感じで、でまあ昨日はスアレスがねいて、ロングで投げたので勝てたという感じだと思うんですけどもね、まあ、もちろん今日は投げられないしスアレスは、そうなってくるとまあ他にね、あまりいないということで、昨日出した動画でね、入れ替えても大差ないっていう選手と、もうお金払ってまで出した方がいい選手っていうのをね挙げましたけども、データ上ね、まあ今日はその選手たちが投げてるような感じなのでね、まあそうなるよねっていう感じかなと思いますね。まあ、だから打つ方はね今日はまあ昨日に引き続き良かったっていうかね、まあ良かったっていうかまあほぼほぼね3打点は大谷さんが打ったような感じなのであれですけども、まあでもヒットは出てたのでね、まあ悪くはないんですけども、まあもうちょい点は取れたよねっていう感じですかね。まあなんかミスとかもあったしね、まあその辺ですよね。でまあヤンキース的にはまあ今日その先発が打たれたんだけども勝ちにできたっていうのはまあ大きいかなっていうね感じですかね。でまあ明日ね大谷さんが投げるわけで、まあどうなるのか非常にね楽しみではあるんですけども、まあジャッジ、まあサンチェスもこのところ打つし、まあ強打者やねスタントンとかいますけども、どういう風にね抑えていくのかというところで、まあ明日は本当に非常に楽しみで、まああと自分でも打つのであればね月間ホームラン14本ですか、新記録ね日本人の、まあそこに向かってというか、まあ、もう一本出ればねいいかなとは思いますけどもね、まあでもどちらにしろ明日は本当に注目されるね試合になるんじゃないかなと思いますのでね、ぜひ、まあ、ピッチャー大谷翔平をね応援して、まあ、打つのであれば、まあ、バッターもね応援してということでね、やっていきたいかなと思いますね。いやでもねこのまあ2日間、まあ、なんとなくこう普段よりかはねなんだろう楽しいというかね、こう2チームがこう戦ってるんですけどもやっぱり楽しいなという感じでね見れてるので、まあ、非常になんか精神的にも楽というかね、そんな感じの、1週間に、ね、なってるかなと思いますけども、まあ、あとね2試合あるのでね、まあ、とりあえず今1勝1敗なのでね、もう1勝1敗ずつでいいんじゃないですかねっていうことは思うので、まあ、明日はね大谷さんに勝ちをつけてもらって、明後日はまあヤンキースが勝てばいいのかなと思いますね。あとね、まあ、今日最後の打席ですか、大谷さんのね、チャップマンがね投球練習してて、まあ投げないだろうなとは思ってたんですけども、結構ちゃんとね、肩作ってたんですけども、まあ結局出てこなくてね、まあそうだよねって感じだったんですけども、まあ登板があんまりねここのところ負けてたんで登板してないのかなっていう感じなので、まあそれで一応こう肩はね間が空きすぎちゃうとあれなんで作ったんだと思うんですけども、だからまあ3点差でねヤンキースが勝ってればこう出てくるのでね、チャップマンとの対決見たいなって、まあ、この前から言ってますけども、まあそれがねあと2試合とりあえずあるので、そこで実現すればなとは思うんですけどもね、まあ実現したら非常に盛り上がるしね楽しみではありますね。で明日まあなんか暑いみたいなんですよねニューヨーク、なのでまあ昨日バンディも熱中症になってますし、まあその辺をちょっとね気をつけて、まあピッチングね明日やってもらいたいかなと思います。
ということでね、本日も、大谷さんのね情報をお伝えしました。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメント、ツイッターフォローよろしくお願いします。では終わります。